俺だ。ようやく恩返しができる時が来たとか言うんですか。本当ですよ。恩返しだを期待したいですね。本当楽しみです。鍋がめちゃめちゃ美味しそうです。本当に。あ、皆さんこれあの許可を得て撮影しておりますので、はい、ありがとうございます。ぜひ全国の皆さん食べに来てください。綺麗なおかみさんに作っていただきました。ここのお店は塩ちゃんこがもうおすすめということなので、おすすめの塩ちゃんこを美味しくいただきたいと思います。めちゃめちゃうまい。めちゃめちゃうまい。めっちゃあっさり。試合前に、試合前に。こんにちは、神田です。今日も J1 リーグ第5節アウェー浦和戦についてお伝えしていこうと思います。新潟は川崎戦で1対1に負けず 1-0 で競り勝ち、今シーズン初のホーム戦勝利を飾りました。この試合で注目すべき点は J1 の実力上位の川崎相手にシュートを今季最少の6本に抑え、今季初の無失点勝利したことだと思います。新潟としては連動した守りを見せつつ、選手個々の球際で体を張り、中でも両サイドバックの1対1での奮闘がすごかったと思います。右サイドバックの藤原選手はチーム最多の4度のタックルを記録していました。対峙したサイドアタッカーのマルシーノ選手をほぼ完璧に封じ込めていたと思います。後半から終盤にかけては高い位置で相手ボールを奪い返すなど、ポジショニングの良さと読みの鋭さで即時奪回をかなり繰り返していたと思います。左サイドバックの渡辺選手は前半22分に敵陣深くで相手ボールを奪い取って伊藤選手の先制点をアシスト。キャプテンの堀米選手が不在の中、相手のキーマンである家永選手とのマッチアップをこなし、
日本代表山根選手の攻め上がりも許さなかったと思います。2対2で引き分けた前節のコンサドーレ戦では背後を突かれるシーンはあったんですけども、この川崎戦ではほとんどなかったと思います。松橋監督は前節のコンサドーレ戦の後には、1対1のところで勝っていかなければならないところがある、その局面で勝つことができれば景色がガラッと変わると話していました。川崎の先制点のシーンはその松橋監督が言う景色がガラッと変わった瞬間だったと思います。23歳の左サイドバックが1対1を制したことで新潟は新しい景色が見えたと思います。浦和戦でも両サイドバックの活躍が一つポイントになってくるんじゃないのかなと思います。そして神田が好きな選手の一人でもあるイケメンですけども、新潟のダイナモ黒子役に徹する星選手、先発でも途中出場でもゲームの流れを把握し、広範囲で起点の利くプレーを繰り返すというのが星選手の特徴だと思います。レノファ時代も困った時は星選手というぐらい、本当にレノファ時代助けてくれた選手です。星選手は雑誌のインタビューで、いつまでも上手くなれる、チームが苦しい時に走り助けられる選手になりたいというようなね、インタビューに答えていましたが、星選手らしい、考え方、思いだなと神田はそれを見て感じました。今シーズンリーグ戦初出場となった川崎戦では 1-0 と川崎が同点を狙う時に、川崎の選手交代やポジション変更で新潟陣地に押し込み始めた後半26分から星選手がボランチに出場してきました。攻撃では少ないタッチ数でパスを散らしながら的確な位置にサポートに入ってリズムをコントロールしていたと思います。守備では中央のパスコースを消しながら相手にやりたいサッカーをさせなかったと見ていて感じました。8日のルヴァンカップ1次リーグ初戦の福岡戦にフル出場した星選手、神田が現地観戦していたこの試合、スタートからドタバタ、緊張というか受け身になっていた新潟の選手が多い中で、星選手はすんなりと試合に入っていたことがすごく印象に残っています。この浦和戦では星選手が決定機に関わるシーンが多くなれば多くなるほど、新潟が主導権を握れる時間帯が増えていくんじゃないのかなと神田は思います。そして新潟のトップ下に君臨する伊藤選手、今週はね、伊藤選手のことに、触れることが多いんですけども、日本には小柄で俊敏でクリエイティブなアタッカーが多いと思います。ハードワークに伴うフィジカルな能力も要求されることから、このタイプの選手はなかなか能力を発揮できなくなっている面もね、あると思います。球際に弱かったり守備ができなかったりと、そういう理由で活躍の場を与えられない技巧派がたくさんいると思います。その中の選手の一人としても、伊藤選手は浦和大分でプレーしていた時はなかなかレギュラーポジションを確保できなかったと思います。どんな選手もそうかもしれませんが、日本的10番は特にチームとの相性に左右されると思います。新潟と伊藤選手はかなり相性が良かったんじゃないのかなと思います。 J2 の時から磨きをかけてきた新潟のパスワークは今では J1 でも十分通用しています。パスの距離感が短めなのは川崎と似ているサッカースタイルですが、自分たちが正確にやれる距離感でプレーしていることが新潟のパスワークが J1 で通用している部分だと思います。また相手選手の中間ポジションに受け手が顔を出すタイミングが良く、そこへパスをつなぐことで誰がマークをするのか相手選手の判断を一瞬遅らせることができる、その繰り返しで隙間を作っていくのが非常に今の新潟はうまいと思います。そして新潟は
大きく早くやろうとして雑になるのではなく、正確さを確保できる距離感でプレーしていると思います。同じタイプの川崎にはさすがに押し込まれる時間帯が長くなっていましたが、そこから相手のプレスを剥がしていき前進できていたと思います。川崎よりも狭く回していけるのは新潟しかないと思いますので、この新潟のやってるパスサッカー、新潟スタイルは十分に効果的だと思います。そのスモールサッカーの中心にいるのが伊藤選手であり、伊藤選手がいるから成立していると同時に、このサッカーだから伊藤選手が生きていると思います。伊藤選手の輝き、そしてトーマス・デン選手、浦和ユース出身の島袋選手と、浦和にお世話になった選手が新潟にはね3人いますので、この3人の活躍が、明日の試合をね左右していくんじゃないのかなと思います。人一倍ね古巣との対戦で、熱い思いがあると思いますが、そこはね冷静に、スタートね、スタメンで出る選手がいるのであれば冷静に、スタート時入っていってやってもらいたいなと思います。この3人の活躍が明日の浦和戦で本当にね、キーポイント、ポイントになってくるんじゃないのかなと思います。そして、新潟のね明日浦和に対してどういったね対策、どういった戦術を、したらいいのかっていうのは今日のライブ配信でまたね詳しく伝えていこうかなと思います。そして神田が予想する明日の浦和戦の、新潟のスタメン予想なんですけども、これです。ゴールキーパー小島選手、左サイドバックに渡辺選手、2センターバックにトーマス・デン選手、マイケル選手、右サイドバックに藤原選手、2ボランチにコー選手、星選手、左サイドに水戸選手、もしかすると、ダニーロ選手もあるのかなと思います。でトップ下に伊藤選手、右サイドに太田選手、ワントップに鈴木選手と神田は予想をさせていただきます。でワントップに、鈴木選手、スタメン予想させてもらったのは、昨日の動画ですかね、興梠選手がおそらく明日スタメンで出場してくると思いますので、興梠選手に代わってプレスのかけ方が浦和変わってきていますので、2度追い3度追いしてくるとなかなか、ビルドアップの部分、ディフェンスラインでつなげないところがあると思いますので、そういったところは割り切ってね大きく、浦和のディフェンスラインめがけて蹴ってくると思いますので、そういったところで鈴木選手がやっぱり起点となってポストプレーとなって収めてくれることが必要になってくるんじゃないのかなと神田は思います。もしかするとネスカウ選手も可能性あるのかなと思うんですけども、鈴木選手コンディション良さそうなので、鈴木選手かなと。で2列目は、水戸選手のところが、ダニーノ選手の可能性もあるのかなと思うんですけども、水戸選手が U22 の日本代表の招集期間が19日って書いてあったので、神田の情報が間違ってなければ、なので明日の浦和戦スタメンで出てから、日本代表の方に合流していくのかなと予想をさせていただいて、スタメン予想しております。もしかするとダニーロ選手の可能性もあるのかなと。でダブルボランチのところはコー選手が、スタメンで出場してきて、星選手が神田は、スタメンで出てくるんじゃないのかなと、出場してくるんじゃないのかなと思います。ルヴァンカップそして川崎戦と見ていて非常にねコンディション良さそうですし、この浦和戦は星選手の、運動量、縦横無尽にというか縦横左右にね、動く運動量がかなり必要になってくるんじゃないのかなと思いますので、そしてね早めのタイミングでパスさばいていくことが大事になってくると思いますので、攻守両面において、星選手の運動量が一つ、ポイントになってくるのかなと思います。そしてディフェンスラインのところはもうほぼ変わらずにもうこのメンバーで来るんじゃないのかなと思います。渡辺選手も藤原選手も調子いいですし、センターバックはマイケル選手とトーマス・デン選手が川崎戦ゼロに抑えたのでかなりね自信につながっていると思いますし、ゴールキーパー小島選手は
しっかりね、ビルドアップできるところはビルドアップしながらパスつないでいき、まあ前からプレス来たなと思ったらそこのね瞬時の判断は小島選手、できていると思いますので、あとは本当にね小島選手のビッグセーブに、ここ数試合、助けられていることが多いので、小島選手が、ゴール前に立ってくれて最後はねしっかり守ってくれるんじゃないのかなと神田は思います。で、まあ、ゲームプランというか試合展開なんですけども、まあ、おそらく、まあ、押し込まれる時間帯は増えると思うんですよね。まあ、駒場スタジアムとはあまり相性が良くないっていう情報もありますので、まあ、ですけどもメンバーも変わってますし、そこはね気にせずに、まあ、最初はね若干、受け身になるかもしれませんが、そこをどれだけ押し返せるか。なので前半は本当に 0-0 でいいと思います。新潟が今までかなり早い時間帯で先制しているので、そこはね浦和も警戒してくると思うんですよ。なのでやってくる、サッカーはもしかすると本当にシンプル、失点したくないという思いから本当に縦に早く、まあ、興梠選手に当ててくるっていうことをしてくると思うんですよね。で、新潟としては、ライブ配信の時にちょっと、詳しく説明していこうと思うんですけども、密集地帯を作っていた時に浦和がしっかりそこではめてショートカウンターを狙ってくると思いますので、まあ、前半は本当にね 0-0 でいいと思うので、まあ、1点取れるのはいいかなと思います。先制点をちょっと与えてしまうと苦しい展開になってくると思いますので、まあ、0-0 でいき、後半勝負でね神田はいいと思うんですよね。後半勝負で後半20分ぐらいに新潟が先制すれば、かなりね新潟の方に勝利が大きく傾くんじゃないのかなと思います。神田の試合スコアの予想は2対1で新潟が勝利と予想します。得点は神田は伊藤選手、そして水戸選手が決めて2対1で新潟が勝利と予想します。本日も長い動画になりましたが、最後まで見ていただき本当にありがとうございます。それではまた。